皆さんこんにちは、こじこじです。今回はこちらリプトンふわっと香る桃のミルクティー、僕が飲んで皆さんに紹介したいと思います。こちらリプトンふわっと香る桃のミルクティーは、優しいミルクと紅茶の味わいにふわっと広がるミルクの甘い香りをプラスしたミルクティーになっているそうです。パッケージこちらにもね、大きく桃が描かれています。1本 450ml、 100ml 中32kcal ということで、1本あたり 144kcal ということでね、ミルクティーだけあってだいぶねカロリーが抑えられている感じだと思います。コーラとかだとね、もうちょっとカロリーある感じがします。ではね、いつも通りグラスに開けて色合いなんかを紹介していきたいと思います。じゃあまず開けます。では注いでいきます。はい、色合いね、普通のミルクティーの色ですね。香り、桃の香りがね、本当にふわーっと甘くね、いい香りがします。女性にぴったりといった感じのね、香りだと思います。ではいただきます。不思議です。味は至って普通のミルクティーなのに、飲んだ後からね、こう桃の香りが、甘い香りがね、ふわっとするような感じです。これは美味しい。女性にぴったりの感じのミルクティーになっていると思います。男性なんかにもね、爽やかで飲みやすくていいんじゃないかと思います。桃というとね、パッケージもそうなんですけども、春という感じがしますよね。今日からね、3月1日入ったのでね、もう春も近いなという感じがしてきました。ということで、今回こちらリプトンふわっと香る桃のミルクティー、僕が飲んでね、皆さんに紹介してきました。こちらリプトンふわっと香る桃のミルクティー、パッケージのね、ピンク色、お花がいっぱい散りばめられている感じ、桃のね、香りなんかから女性らしさを感じるんですけども、女性だけではなくね、この爽やかな味からね、男性の方にもぴったりなんじゃないかと僕は思いました。これから年度末、新年度に向けて卒業式、入学式、入社式、いろいろね、行事があると思います。一度ね、こういったお茶なんかを飲んで立ち止まって振り返ってみるのもいいんじゃないかと思いました。ということで、今回の紹介は以上です。ご視聴ありがとうございました。皆さん、また見てくださいね。バイバイ。